はい、影正です。今日は XADV のイオン対策が、いわゆるガチャガチャ音ですね。その解消方法を紹介していきたいと思います。XADV、2023年の7月に買ったんですが、乗ってすぐに感じたんですけれども、ちょっとした段差を越えるたびにガチャガチャってこういう音がして、とても気になるんですね。特に敏感な私にとっては神経を逆なでさせるような思いがして、この音を解消しないと愛用品にはなり得ないななんて思いました。ただどうやって対策していいかわからないし、そもそもどこから音が出ているのかもわからないので、不満を持ちながら3ヶ月くらい乗っていたんですけれども、だんだんと分かってきたことは、高速道路を時速100キロで走っているときは音が出ないっていうことですね。で、それと怪しいなと思ったのは、フロントスクリーンが高さ調整ができるようになってるんですけれども、ガタが非常に多いので、もしかしたらと思って、フロントスクリーンを外して走ってみたら、音の出方が全然少なくなったので、この手動式の高さ調整のガタが大きいのが原因だなということで、そこを対策すればなんとかなるという見込みが立って実験してみました。ちょうどフロントスクリーンこんな感じなんですけれども、フロントスクリーンの裏側に台形を逆さにしたような、で、中央に穴の開いたこの部品が4本の足でこう取り付けられていて、で、これが上下する。手動で5段階だったと思うんですけれども、上下するようになっていて、拡大するとこんな感じですね。で、この部分がガタつきが多い。で、高速になるとおそらくですけれども、風圧でスクリーンが押されて固定されるから音が出なくなるんじゃないかなというように思います。で、対策なんですけれども、なかなかこれがこう浮かばなかったんですが、ふと浮かんだのがカメラのレンズに使っているねっとりとしたグリスですね。ねっとりとしたグリスをこの可動部分の軸につけてあげてダンピングすればいいんじゃないかなということで、それをやってみました。で、使ったのがヘリコイドグリスっていうカメラのレンズに使うねっとりとしたグリスです。で、硬さの選択で迷って、最初50番だったと思うんですが、柔らかいの使ってみて全然効果がなくて、動きが渋くなりすぎるのを心配したんですが、そういうことはないということが分かったので、思いっきり固くして3000番を使ってみたところ、ガチャガチャ音はほぼ解消しました。ほぼと言ったのは、このマイクってイオンを出す部分が多くて、フロントスクリーン対策だけでは解消できないんですね。ただ、ほとんどがこのスクリーンの部分のガチャガチャ音ですから、この部分を対策することが8割9割のイオン対策になります。で、実際の方法なんですけれども、フロントスクリーンを外して上下に稼働する機構部分を一旦分解して、で、軸がありますから、軸にグリースをたっぷり塗って、で、組み立て直す。それだけです。ただし、それだけといっても、結構組み立てにコツがいるので、自信のない方はやめておいた方が無難だと思います。どなたか詳しい方が身近にいらっしゃるのであれば、協力してもらった方がいいと思います。元に戻せなくなると思うので、
やらない方が無難です。最終的に可動部分の動きを調整の時に動きが渋いという感じを出さないで、低吸音、ガチャガチャ音を出なくするということに成功しています。この部分を対策するだけで気分が全然違って、ようやく俺のバイクになったらいかがでしょうか。 X-ADV のイオン対策。グリースだったら外見を全く変えることなく対策できるのでいいんじゃないかなと思います。影正でした。またよろしくお願いします。